今週もやってきました。そうだったんですか。どこリサーチやね。よろしくお願いします。本当ですね。どこのリサーチだよ。バトユーザー充電器嘘つきはんねん。嘘つきなんですか。はい、もう嘘で身を守ってきたので。あ、そうですか。そしておっと、ガクさん、これは UBP ですか。UBP ですね。おっと、これ UBP です。言葉ですけど、
日頃ですか。いいことなんかそれ。だってもう断崖絶壁にいるんですよ。崖っぷちってことよ。崖っぷちも見せ場ですからもう、まあ、自ら見せ場を作ってしまって、まあそこからね、はい、ちょっと梶間のクソ自慢的な形で逆転していこうと。そうです、もちろんです。そういう渋谷選手の計算があるんでしょうか。さあジャイアンツのダブルの連携、連携とかしていきましょう。そうですね、顔面キックの、まあ、ダブル攻撃ということで、ジャイアンツなかなかちょっといろんな攻防を見せるようになってきました。まあ大川金神っていうのは神さん、もともとはライバル関係といいますかね、まあ、はい、バチバチやれてた間柄なんですね。そうですね、去年の今ぐらいからなんかバチバチっとしてましたよね、確か。あー出た三角コーン、これ痛いね。そうですよね、しかもあれかぶしたりしますからね、今みたいに見えへんから怖いね、防ぎようがないね。あーそうですよね。さあ三角コーンからの抜走キック、いや渋谷さんはやられたことあるんですか、この今の三角コーン攻撃。あ、三角コーンかぶったことないです。あ、ないですか。ないです。まだそこの分だけね、まだ未知の領域ですけどね。そうです、ね、結構いらないですけど。いらないですから。まあそりゃそうですよね、誰も食らいたくはないですからね。さあ再びカナが関節の攻撃でありますが、腕ひしの攻撃、まあカナとミワといえば本当はタッグチームのはずなんですが、このデュアルそうです ね、ショックウェブではそれぞれ別のパートナーを選んでおります。まあ、渋谷さんにとってチェリー選手というのはね、もうベストパートナーだと思うんですけど。はい、そうです。これやっぱりどういうところがこうベストなんですかね。そうですね、私2択を意外に間違えたがるんですけど、まあ、間違いがちなんですけど、そこであのチェリーさんが、いやいや違うでしょ、こっちだよと、あの正しい方向に導いてる。あ、こっちこっちと。あ、あのしかもチェリーさんの言うことしか聞かないんですか。そう言われてみればね、そんな気がしますね。他の人が、渋ちゃん違うよこっちでしょって言っても、いいえ。もう反対行っちゃうと、一旦獣道になってしまうみたいな、はい、そんな。で、やっぱり間違いで。でもそれがチェリーちゃんが言ったら、もうそれはもう全て下。あ、そうよって言って、柔軟になるって。あ、そうなんですね。まあそういう間柄というか関係ということなんですね。非常にクラシックギャルズはね、まあ、そういうところに息が合ってると言っていいですよね。はい、うん、さあそんな渋ちゃんとチェリーの、まあ、不可思議な関係はあるんですけれども、さあこちらは大川とミオの攻防になってきました。さあミオはここでさあぶら下がり式の首音の字、これはもうミオオリジナルと言ってもいいでしょう。これは非常にこの全体重がこのかかって大川非常に苦しい状態だ。そうですよね、ねえ、ミオの体重が全部、うん、うわすごい、トップロープのミオに対して足が飛んできた。これは大川にしかできません。そしてラダイ式のブレンバスター、いや大川にしかできない攻撃は次々と続いていきます。さらにはバカ人の顔組むだけやって。そうですよね、もうもはや技じゃないですよね。そうそうそう、これもう座ってるのは何してようが関係ないですもんね。足、あの顔で足、顔を足で組むだけっていう、そういたってシンプルな、そう、いたって斬新みたいな、いたって斬新に言ってすごく痛いっていう。そう、いやもうね、相手にとってはねもう迷惑千万の話ですけども、本当にそうです。さあここで首を同じ、さあカナがスクッとカップに入りました。さあ今度は大畑も入って、バッて入った。まあ、渋谷さんはね、昨年のデルショックウェーブはシリとのタッグというね、かなりこれは不思議な関係でしたけども。そうです、本当不可思議な、うんうん、タッグパートナーと、あれでも決勝まで行かへんかった。結構いい成績になりましたよね、最終的に。そうですね、うん、ってことはやっぱり渋谷さんにとってはそこそこなんかこう最終的にはいいタッグだったってことかもしれないですね。そうです、なんか遠い昔のように思いますけど、遠い昔のような、遠くないような、不思議な、うんうん、気持ちです。そう、まあ、あの見てる人たちが一番不思議でしたけどね、あのタッグに関しては。さあここで大畑が早動きになってきた。さあこのままホールの体勢プラスマイナス2013が取るか。まあ渋谷さんにとってこの大畑見送りってのはどういう風に見えますかね。いやでも狂気を上手に、うん、上手にっていう言い方おかしいですけど、使いこなしてる感じは、うん、おっと、いやもうこれはもう大畑の足がどこからでも飛んでくる。まだ行くのか。おーさらやかかと落とし、超三ボイスからのかかと落としだ。どうだ、これは決まりません。大畑の座右ってやりやすいんですよ、うん、そうですよね。私ね、ラリアットとかぶち込みやすいの。あ、そういうのも含めてね。大畑も、うん、あのビッグブーツとかをちょうど足を上げたら、うん、あの顔がいける大きさ、高さっていうか、
やりやすい。お肌すごい打たれ強いですよね。そうですね、この子も怪我せえへんもん ね非常にタフネスな、ね、体を持ってますよね。やっぱボインなんですよ、非常にボインポイントが高いですよね。さあここでヘビ固めに対して切り返した。さあこういう丸め込みの技は非常にたくさん持っております。しかしここでカナがスピンキック、さらにあ大からなんだなんだなんだ、おっとデッドリングツリー、デッドリングツリー、まだまだ締め上げる締め上げる、ここで落とした。